皆様、本日はですね、こちらのピーマンとちくわを使って絶品無限ピーマンと、あと今回ちくわをねちょっと余分に買ったんで、俺めっちゃ大好きだと、お弁当の具材に入ってるとめっちゃ好きだったちくわの甘辛煮、こちら量2つ作っていきたいと思います。でどちらもね、一応おつまみにもなるし、ほんとおかずにもなるし、おやつ代わりにちくわを食べても美味しいよっていう感じで作っていきたいと思います。はい、じゃあまず、まあ、ちくわ全部出しちゃおう。ちくわの甘辛煮に使うのがちくわを8本、2袋分ですね。そっち側だけ先調理しちゃおうかな。じゃあカットの仕方が違うので、じゃあまず甘辛煮の方は普通にもうこう斜めに、これでいいかな、3等分ぐらいでちくわをカット。何なんだろうね、ちくわって美味しいよね。パーキングエリア、サービスエリアとかにさあるじゃん、あのなんか魚介類のやつ串とかさ、こういう練り物系、さつま揚げみたいな、特にあのサービスエリア、パーキングエリアで食べるやつが一番うまいよね、異常なまでに。はい、こんな感じ、ちくわ甘辛煮の方ね。でもう一個の、無限ピーマンの方は、ちくわは半月切りにしようと思っております。あ、もちろんね、輪切りでもいいのはいいよ、そこはねお任せなんだけど、ちょっとピーマンとかと絡みやすく食べやすくするために半月にします。でまあ2本ずつぐらいまとめて、もうこんな感じで、こっちちょっとついてくるな。こんな感じで半月切りに。とあとピーマン、こちらちょっとカットしてから水洗いしようかな。はい、じゃあピーマンは、まあ、普通に縦に切って、で中のこの芯と種取っちゃいます。でまあ一応ね、この種とか芯も食べれるので気にしないよって方はね、全然一緒に調理してくれてもいいんだけど、まあ一応中の方がちょっと苦味はあるので、お子さんが苦手かなって方は中は取り除いてあげた方がいいかな。あとまあ見栄えとちょっと食感がね、やっぱ種が入っちゃうので、そこら辺は感じると思うので、気にしない方は中ごと一緒にやっちゃってください。では水洗いして、中の種と綿を取ったピーマンは細切りに。はい、こんな感じで全部細切りにしていきます。ラストピーマン、めっちゃ千切りにしたから、なんかピーマンの千切りがうまくなりました。あと音が心地いい。オッケー、じゃあこんだけ大量のピーマンの千切り完成。でね、ピーマンの食感とかも残したいから、今回2つ作るんで、最初にまず甘辛煮の方からやって、その後ピーマン入れたいと思います。はい、ではまず甘辛煮から。フライパンに火を入れて、これもめっちゃ簡単です。ごま油を少々入れて、でフライパンが適度に熱されたら、もうちくわ入れて、ちょっとだけね焼き色つけたいので軽く炒めます。ではまあちくわ入れて、軽く、わかるかな、もともと焦げ目がついてるんだけど、ちくわにはこういうね、ここら辺とか白い部分にもね、いい感じに焦げ目がついて、ちょっと香りもね、香ばしい香りがしてきたら、ちょっと火を弱めて、でここにお酒大さじ2、みりんも大さじ2、はい、醤油大さじ1、はい、お砂糖大さじ1で、ここにほんのちょっと隠し味、あごだし、おだしを、まあ、ほんのちょっとでいいです、いいですし、小さじ1もないでいいよ、ほんと少量ね、お出汁の香りを少しだけ入れます。お砂糖とかも全部溶かして、今入れた水分が全部飛ぶまで炒めていきます。はい、じゃあこんな感じでほぼほぼ水分が飛んで、ちょっととろっとしてきたら、最後ここに絶対入れてほしいのがこちらのごま、ごままでです、完成だから。このごまの香ばしさも必須だからです。ちょっとたっぷりめでいいですよ。まあ、ではお任せなんですけども、はい、ごま混ぜて、ちく
くわに絡んだら、はい、こちらでちくわの甘辛炒め完成。ではお次、無限ピーマンやっていきます。まずフライパンにマヨネーズ、今回油の代わりでマヨネーズですね。コクもあるし最高ですよ。そしたらこちらを、あ、火はちょっと中火、弱火ぐらいで大さじ3杯、大体の大さじの量がこれで分かったら、これもあとはもうこう、ちょっとフライパンで溶けてきたら、ここにもうピーマン入れちゃいます。シャキッと感を残したいので、本当にもうマヨネーズが溶けて軽くピーマンがに火が回ったら、火入れはもうほぼほぼそれで終了ぐらいで大丈夫だよ。めっちゃ簡単だからね。はい、全部ピーマン入れたら火強火にしてマヨネーズと合わせて炒めていきます。で、まあ、火入れることでね、マヨネーズの酸味とかは結構飛んでってコクがあってまろやかな感じになるので、マヨネーズに炒めていったら結構さっきの白っぽかったのがだいぶ透明になってくると思うので、それを目安に、あ、マヨネーズに火が通ってんだなっていうのを判断してください。で、マヨネーズに火が入ってさっきドロッとしたのがもうサラサラになったので、そしたらここにちくわ全部と、あごだし大さじ1、丸鶏ガラスープこちら大さじ1/2、これで混ぜていきます。はい、でもピーマンのシャキシャキ感が残ってるぐらいでいいので、そしたらもうこれで火を止めて、でこちらにも少量の煎りごまで、僕たちのねこの無限シリーズには毎回必須なブラックペッパー、こちら、まあ、最後仕上げでもかけてほしいんだけど、この段階でもたっぷりと。はい、こちらで無限ピーマン完成。じゃあこちらあと盛り付けて、最後にねまた仕上げの胡椒をかけて、実際先ほどの甘辛炒めと一緒に食べていきたいと思います。では早速実食していきたいと思います。いただきま す。どうぞ。いいですか、もうこれほんまに大好き。じゃあいただきます。いい感じ、進む進む、うまい。これじゃん、ちょっと俺ご飯の上に乗せちゃうわ。いただきます。うまい、うん、もちろんね、ピーマンのこのシャキシャキ感もあるんだけど、やっぱこのちくわのちょっとお肉っぽい弾力感がめちゃくちゃうまいです。あとやっぱ味付けだね、これはご飯進め、うまっ、めっちゃうまい。ブラックペッパー効いてるのか、効いてる、うん、やっぱあのマヨネーズの酸味とかはないんでね、コクなんだよね、うん。あー、ちくわいいな、いい食感というかアクセントだし、うん、もう一応さ副菜っていう体だけども、もう自分的にはもうメインでいいぐらい超進む。もうお酒もだけどご飯も超進むし、どんどんかけちゃっていい、ちょっとこれかけて、あ、ちょっと待って、こっちをまず食べてからするか。ちょ、こっちじゃあ、こっちゃんが作ってみる、こっちを。いただきます。もう完璧。なんかのザ煮物みたいな感じ。あー、うまい。これこれ。ちょっと囲んじゃっていいですか。もうこれたまんないな。うまい。マヨネーズで炒めるだけでも美味しいもんね。うん。あとやっぱあごだしのね、お出汁も効いてるし、鶏ガラのやっぱだしもちゃんと効いてるから、うん、そこもすごい美味しいし、やっぱ最後にあのやっぱ黒胡椒で締めてることによって味が締まるし、やみつき度合いが増すよね、うん、あ、もうなくなるね。これピーマン10個分だからね、あっという間。
しかも何が嬉しいってこれで低糖質レシピだからね、最高だよ。いいよ。うん、でもちろんフライパンでやった方が焦げ目も作れるから美味しいと思うんだけど、うん、最悪電子レンジでもできるからね。そうだね、電子レンジでも簡単にできるからね、そこもいいね。ということで本日はですね、3分でとっても簡単にできるやみつき無限ピーマンを紅茶で作っていただいたんですけど、プラスおまけでね、あのちくわの甘辛にも作っていただいたんですけど、やっぱねもうこのねやみつけ無限ピーマンはマジでやみつけ無限ピーマン本当にね、もうやみつきになる美味しい味だし、作り置きで作ったとしてもこれ10個だと思えないぐらい、本当あっという間になくなるぐらい本当おすすめのレシピだし、あとやっぱちくわだと安いんで、でお肉感も感じられるし、本当におすすめだと思うので、ぜひ皆さん作ってほしいなと思います、はい、今回両方とも作り置きできる、作り置きというかあの冷蔵庫に置いとけばね、うん、日持ちもすると思うので、はい、ぜひぜひやってみてください。はい、ということで本日は以上になります。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。バイバイ。